水が多いもんね。渡りたくない。こう行くのは結構うん。なるべく膝下で済ませたい。はーい。腰油あるけど全然ダメだね。あの一本ピロンって。めちゃくちゃ水量多いな。ここいつも渡ってるところだよね。ほう。もう今年誰か来てんのかな。ここから新しく。うん。すごい。
お疲れ様です。うるいのマヨあえぬいまよー。はいちょっとめんつゆ垂らして鳥足しょうまと破れ傘の破れ方どれだろう。この辺なんか葉っぱっぽいのは破れ方こっちですか。あ、うまい。え苦くめっちゃ苦くてうまい。お米味噌汁はいやると。うん腰が痛い盛り上がる
くそ。いやうわ。